どうも、マッシーです。今日も楽しく法律を勉強していきましょう。今日のテーマはこちら、山吉商会事件です。ビジネスをしている人の中には、節税のために法人を設立すべきかどうかで悩んでいる人も多いかと思います。法律上、個人とは異なる別の人格を作り出すことが可能になっています。しかし、法人を悪用した場合には、裁判所が、それはけしからんと個人とは別の人格であることを認めないとする場合があります。一体どのような場合に法人格が否定されるのでしょうか。今日はこの点を考える上できっと役に立つ情報になると思いますので、最後までご視聴いただけたらと思います。ではどんな事件だったのか見ていきましょう。薬局と化粧品販売業を営んでいる星原優は、その隣接している店舗を電気屋を営んでいる岸清に貸していました。岸清は税金の軽減を図る目的のために株式会社山吉商会を設立し、その代表取締役に就任していましたが、実態は岸清の個人企業だったのです。そのため、岸清は山吉商会名義で賃貸借契約を結んでおり、星原も岸清に店舗を貸していたものと考えていました。その後、星原が薬局の店舗拡大の必要に迫られたことと、長女が学校を卒業すると同時に化粧品販売の営業をさせようと考えていたので、山吉商会との間で賃貸借契約の合意解除を行いました。ところが、星原が店舗の明け渡しを求めても、岸清が店舗を明け渡さなかったので争いとなり、裁判所の和解勧告により、岸清の名義で店舗を明け渡すとの和解が成立しました。それでもなお岸清は店舗を明け渡さず、さらに岸清として使用している部分は明け渡すが、山吉商会として使用している部分は明け渡さないぞとイチャモンをつけるようになりました。そこで星原が山吉商会に対して店舗の明け渡しを求めて提訴しました。星原はもともと店舗を山吉商会に賃貸したのか、それとも岸清個人に賃貸したのか、明確に区別していなかったが、賃料は岸清名義で支払いがなされており、また合意解除も和解も山吉商会の代表取締役としての岸清が行っており、結局は岸清が合意解除したのと同じである。仮に合意解除が認められなかったとしても、岸清による一連の行為は賃貸借契約において必要とされる信頼関係を根底から覆すものであるので、当然に賃貸借契約を解除することができるのである。よって山吉商会は無断で店舗を使用しているので、その明け渡しと賃料相当額の損害を払うべきだと主張しました。これに対して岸清は、和解契約の名義を隅から隅までよう読んでみ、名前のところに岸清と書いてあるやろ。賃貸借契約と裁判上の和解とで権利主体を思いっきり混同してるんとちゃうか。つまりやな、和解したのは岸清個人であって、山吉商会は未だに賃借権を有しとるはずやから、適法に店舗を占有していることになるんや。よって明け渡し請求は棄却されるのが筋とちゃうかと主張しました。そこまで。これらを受けて最高裁判所は、法人格が全くの形骸に過ぎない場合、またはそれが
法律の適用を回避するために乱用されるがごとき場合においては、法人格を認めることは、法人格なるものの本来の目的に照らして許すべからざるものと言うべきであり、法人格を否認すべきことが要請される場合を生じるのである。星原優と岸清との間で成立した裁判上の和解は、岸清個人名義でなされたにせよ、その行為は山吉商会の行為と解しうる。よって山吉商会に店舗の明け渡しと家賃相当額10万円の支払いを命ずると、判決を下しました。今回のケースで最高裁判所が提示した法人格否認の法理に関して、日本の法律にはそれを明確に規定した条文はありません。もともとアメリカの裁判例で確立した理論が日本に持ち込まれたものなのですが、最近では中国の会社法20条3項で法人格否認の法理が明文化されるに至っています。いずれ日本でも明文化される日が来るかもしれませんね。以上、エンタメ法学でした。ではまた。